皆様こんにちは。企画展大横寺園について本日はご紹介をしたいと思います。私は本展を担当いたしました東館学芸員の山本と申します。今回の展覧会ですけれども、まずアイデアとしては横尾さんのことをより深く理解するための辞書を作りたい、そういうところからスタートしています。普通展覧会っていうのは展示がまずあってそれを記録に残し詳しく説明するためにこういう図録のような印刷物が作られます。なので展示が主で図録カタログが10というのが普通の展覧会の成り立ちかなと思うんですけれども、今回はむしろ先に辞書があってこの内容を簡略化して抜粋して展示空間に落とし込んでる。辞書が主で展示が10という普通の展覧会とは逆転した構造になっていると思います。この展覧会では横尾さんの作品をよく知るためのワードをまずこの2階のフロアでは「あ」から「お」までの45文字に対応したものを選んでいます。最初のワードはアストラル体という言葉になります。アストラル体、あまりちょっと耳慣れない言葉なんですけれども、もともとは神知学の中で出てくる用語です。神知学というのはルドルフ・シュタイナーらによって確立された学問で、いわゆる自然科学が物質の観察によっていろいろ理解を深めていくのに対して、もっと霊的なものに着目してこの世界をよく理解しようという学問になります。神知学においては人間は大きく肉体、エーテル体、アストラル体の3つから構成されるとされます。肉体はいわゆる体ですね。そしてエーテル体は霊的身体で、アストラル体は精神的身体というふうに訳されます。で、夜我々が寝ている間に体からですね、エーテル体を残したままアストラル体だけがさまよい出して霊的な世界に行ってしまうっていう現象があるそうです。例えば臨死体験、人が死にかけてでもやっぱりこの世に戻ってきた時にいろんな景色を見たみたいなことがありますけども、あれもそのアストラル体が体を抜け出して体験したものだというふうにも言われたりします。で、横尾さんはそういうアストラル体の働きにですね非常に興味を持たれていて、この作品にはそこから取ってアストラルタウンという題名が付けられています。ご覧になりました通り横尾さんのライフワークの一つである Y 字路を書いてるんですけれども、わざと建物と背景の輪郭を曖昧になるように刷毛目でぼかしてるというか、世とこの世の境界が入り混じったような表現になっていて、その独特な雰囲気からアストラルタウンという題名が付けられたのではないかなというふうに思います。次に景から始まるワード元凶の森についてご説明します。元凶の森、これはもともとは2022年に刊行された横尾さんの長編小説のタイトルです。見ての通りものすごく分厚くて500ページを超えるすごい大作になっています。小説といってもかなりこれは特殊なもので、言葉による横尾さんの作品、あるいは横尾さんの芸術論というか芸術に対する心情が綴られているような本かなとも思います。この小説の中では主人公 Y は自分が尊敬する、私淑する、すでにこの世を去ったいろんなアーティストたちと元凶の森で自在に戯れて語り合う、そういう様が延々と展開します。その中には横尾さんが大変尊敬しているジョルジョ・デ・キリコですとか、マルセル・デュシャン、そしてフランシス・ピカビアといった美術家や三島由紀夫といった文学者たちが入れ替わり立ち替わり登場しては横尾さんと芸術論を語り合う、そういう構成になっています。で、ちょうどこの小説を書いていたのと同じ時期に横尾さんが制作したのがこちら絵画元凶の森になります。2019年に東館で公開制作して、多分この木の上にいろんな人物像を配置する予定だったと思うんですけれども、時間切れで未完成のまま終わっている、そういう絵画になります。次に「み」から始まるワード三島由紀夫についてご説明したいと思います。横尾さんは
本当にいろんな芸術家との交流を持ってるんですけれども、その中でも最も重要な人物の一人が三島由紀夫ではないかと思います。1965年に日本橋のギャラリーでイラストの個展をしてた時に三島さんが会場にやってきました。そこで初めて出会っても緊張のあまりろくすっぽく自分の作品について喋れなかったらしいんですけども、一つ作品を三島にプレゼントして、それが縁で2人はとても仲良くなります。それ以来横尾さんは三島のいろんな連載の記事の挿絵だったりポスターだったりいろんなものを作って、で三島は三島で非常に優れた横尾忠則理論を発表します。三島の死の3日ぐらい前に横尾さんは電話で三島と喋っていてですね、横尾さんがデザイン中だった色香までできた三島さんの写真集のブックデザインをすごく褒めてですね、これはきっと俺の涅槃図に違いないなっていうのを決めつけて譲らなかった、そういう逸話が残っています。この作品は、三島由紀夫とリチャード・ワーグナーの肖像というタイトルなんですけれども、横尾さんが画家宣言してから描いた三島のポートレートとしては最も早い時期のものと思われます。画面の左半分に大きく三島の顔と右の辺に三島が好んだ作曲家のリチャード・ワーグナーのポートレートがダブルように描かれていて、大きく幸男というふうに対処されている、そういう作品になります。次にローから始まるワード、ロータスの伝説についてご説明します。ロータスの伝説は1974年に発売されたラテンロックバンドサンタナの初のライブアルバムのタイトルになります。その前の年1973年に来日公演したサンタナは大阪の厚生年金会館ホールで演奏します。その時の模様がノーカットで LP3 枚組に収められている、全部聴くと2時間半かかるという超大作です。で当時サンタナはですね、非常に東洋思想スピリチュアルなものに傾倒していて、この大阪でのライブでも会場にお香が焚かれていて、まずサンタナが瞑想するところから始まるというような、そういう内容だったそうです。でそのアルバムジャケットのデザイナーを誰にするかっていう時にも、これは当時やはりそういうスピリチュアルなものにものすごく入れ込んでた横尾忠則以外にないだろうということで、CBS ソニーは横尾さんに白羽の矢を立てました。で、当時そのソニーのスタッフだった若手のデザイナーの方が横尾さんとの打ち合わせのために日産するんですけども、やっぱり当時からも横尾さんはもう人気絶頂のもうすでに伝説的なデザイナーだったのに、大変緊張して打ち合わせされてたようです。で知らず知らず横尾さんのペースに巻き込まれてですね、なんかすごく大きいの作りたいよねとか言ってるうちに、ものすごい前代未聞のアルバムジャケットが出来上がります。バラバラバラっと広げると裏表合計22面、横幅が2メートルを超えるというとてもレコードのジャケットとは思えないような代物ができました。 CBS ソニーにはまるで高級車が買えそうなぐらいのすごい請求書が印刷所から届いてですね、担当者はむちゃくちゃ怒られはったらしいんですけども、横尾さんはすごい涼しい顔してて、もうよっしゃいいのに君たちがいらんことするからこんなすごいもんできちゃって、完全に人事だったそうです。次に、和から始まるワード、Y 字路。やっぱり横尾さんといえば Y 字路を外すことはできません。2000年から始まる横尾さんのライフワーク、でもう非常にたくさんの Y 字路を横尾さんは書いていて、今回の展覧会でもいっぱい Y 字路が出てるんですけども、これはその中でも一番初期の、作品に属するものです。Y 字路っていうのは普通三叉路っていうんですけど、横尾さんは自分の横尾の頭文字 Y を取って Y 字路というふうに言ってます。もともと横尾さんがやりたかったのは故郷の夜の闇を描くことですね。もう東京だともう夜通しバンバンネオンが明るくって賑やかで、本当に暗い闇っていうのがなかなか体験できないんですけど、自分の生まれ故郷の西脇ならまだ本当の真の闇が残ってるんじゃないかっていうことで、夜の西脇を取材するわけです。その中で出会ったのが、通学路の途中にあった Y 字路ですね。そこでインスタントカメラでパッとストロボ写真を撮ると、真ん中の建物はストロボを反射してバーッとハレーションしますけども、二股に分かれた道は奥に闇に向かって吸い込まれるようになっている、すごくこの世のものではないような、まるで異界につながるような写真が撮れて、これはいけると思った横尾さんは Y 字路のシリーズをどんどん書き出します。これはその最初の Y 字路シリーズの中でも一番サイズが大きいもので、アンヤコーロ N 氏の3というタイトルがついています。
この辺りは、西脇の中でも古い町並みが大変よく残っているところで、近くには、登録有形文化財の旧岸家住宅という立派なお宅が残っています。そこから、西へ向かってトコトコトコっと、150メートルぐらいですかね、歩くとこの景色が現れます。今でもほぼ、このまま、の景色がありますので、西脇に行かれたらぜひ訪ねてみられてはいいのではないかと思います。あいうえを50音を、きれいに締めくくりたかったんですけれども、なかなか難しくてですね、ウォーについては、ウォーイズオーバー、ちょっと無理やりですけど、ウォーですね、ウォーから始まる、ワードを選んで、おります。で、運についてはちょっとどうしても運から始まる言葉が思いつかなかったので申し訳ないんですけれども、なしということにさせていただきました。2階の展示室では、あいうえを、あからおまでのひらがな45文字に対応した用語を選んで、展示を構成していましたが、3階4階の2フロアでは A to Z ですね、A から Z までの26文字に対応したワードを選んで、それぞれまた作品を展示しているという形になっています。P から始まるワードということで、ピカビア、横尾さんが敬愛するアーティストフランシス・ピカビアについてご説明したいと思います。ピカビアという画家はですね、横尾さんはいろんな尊敬する画家がいるんですけど、その中でもかなり特別な位置を占めています。で、特徴的なのはピカビアっていうのは作風がものすごくくるんくるん変わったっていうことですね。具象だったり抽象だったりっていうのが順番にリニアに展開するんじゃなくて、もうデタラメに行ったり来たりしてて、本当に同じ人が描いた絵なのっていうぐらいに作風が変貌する。横尾さんはその自由さにすごく感銘を受けています。で、1989年に雑誌ユリイカで総特集ピカビアという特集が組まれます。当時はまだ日本ではピカビアの専門的な研究所とかほとんどなくてですね、この雑誌が出たっていうことはとても大きかったと思うんですけれども、横尾さんはその雑誌の編集にも関わって表紙のデザインもしています。で、その表紙のデザインと非常に似通った柄で同じ年に大型版画も作っていて、今回はそちらを両方ご紹介しています。で、その特集記事がとても面白くてですね、横尾さんも寄稿してるんですけども、とりわけ注目されるのはピカビアとの恒例日記っていう記事が載っています。これはその読んで字のごとく、あの世にいるピカビアと横尾さんが更新した記録なんですね。これはちょっと非常にびっくりするような内容で、最初はこれそういう設定でフィクションとして書いたのかなと思ってたんですけど、読んでいくとこれどうも真面目なんですね。本当に更新してる。だから時々更新が途切れてちょっとよく聞こえなかったみたいな、ちょっとリアリティのあるくだりがあったりで、また内容が横尾さん画家宣言して一応5、6年経った頃かなと思うんですけれども、果たしてこのままでいいんだろうか、アーティストとしての赤裸々な悩みをピカビアにぶつけてるんですね。で、ピカビアはなんかはぐらかしながら、不真面目なんだけども、結果的には横尾さん頑張れと、自分の思うようにいけと勇気づけてるような形になっています。これ何が面白いかっていうと、先ほどご紹介した元凶の森っていう2022年に出た小説とほぼ構造が同じなんですね。恒例日記。ということは、元凶の森のために横尾さんはああいう異界のもう亡くなった死者たちと語らうっていう設定を持ち出したわけじゃなくって、80年代からもしかしたらずっとやってたんじゃないか、そういう仮説が成り立つわけです。これは U から始まるワードということで UFO 未確認飛行物体を取り上げています。今回の展覧会ではこの美術館で初めて紹介するような作品が何点かあるんですけれども、この2点もそういったものの一つで初めてこの美術館で展示します。で、我々もこれ作品を整理していく中でこれが出てきた時に、これ何やろうね、横尾さんの作品なのかね、よくわからないでそのまま通り過ごしてたんですけれども、ある時その73年初めて発表された時の会場風景が資料として出てきてですね、展示されてると、横尾さんの作品だったんだということが分かった次第です。この作品は本来はもう1点あって3部作だったんですけども、3つ目の作品は今のところまだ見つかっていません。で、UFO をテーマにした作品というのは横尾さん他にも作っています。ただ他の作品は記号化されてたり
抽象化されてたり、もう少しオブラートにくるんでるんですけども、このように UFO を撮った写真をそのままシルクでするっていうのはちょっとないもんですから、あまりにも直接的すぎるなというふうに思われたのかもしれません。そういう理由かわからないんですけども、作品としては長らく封印されてしまった非常に謎めいた、作品と言えると思います。はい、いよいよ、最後の文字 Z までたどり着きました。Z は禅という言葉を選びました。ここに展示されているのは禅瞑想という1973年にフィリップスレコードから発売されたレコードのジャケットと、それに入ってたポスターになります。このポスターが折りたたんで解説シートを兼用する形でこの2つ折りのアルバムの中に入ってたというものです。でこのポスター裏側の解説読みますとですね、座禅の組み方とかそういうことが書いてあって、実はこのレコードを聴きながら家のステレオの前で座禅を組んで瞑想してみようという、そういうコンセプトのアルバムであったということがわかります。レコードには福井県の永平寺ですとか神戸の正福寺といった禅寺で録音された鐘の音や度胸の声というお寺の環境音が収録されています。で非常にこれ70年代の横尾さんの典型的な精神世界に入れ込んでた時期のいかにもその時代のデザインという非常にかっこいいものだと思うんですけれども、実はこのポスターをデザインした時点では横尾さんにはまだ座禅の経験がありませんでした。この3年後1976年に鶴見の総本山總持寺で横尾さん個展をすることになります。その個展をした時に座禅をするお坊さんの姿を見て、美しいなって感動して自分もやりたいということで体験を申し込んで、そこから1年間全国各地の禅寺を巡って座禅体験してはその経験を雑誌上に連載記事で発表するということをされます。で実際に自分の身をもって、座禅を経験した後でこの3年前のデザインを振り返ってですね、なんてこの時自分は分かってなかったんだ、ダメなデザインをしてしまったんだと反省するような言葉を述べておられます。でも僕はとても素敵な作品だというふうに思っています。大横尾寺院いかがでしたでしょうか。横尾さんの辞書を作るっていうアイデアを最初にひらめいた時はとてもこれ面白いなと自分でも思ってですね、非常にワクワクしてたんですけども、実際準備に取り掛かるとですね、深い絶望感に襲われました。というのは今回のためにものすごいたくさんの解説を書いたんですけれども、400字詰めで170枚近くの結局原稿を書きました。こんなにしんどいとは思わなかったのでしまったというふうに思ったんですけれども、なんとかこうやって形にすることができてよかったなと思ってます。改めて横尾さんに関係の深いワードをいろいろ選んでそれらを調査して解説に書くっていう作業をしたんですけれども、それを通じて思ったことはですね、横尾さんはもしかしたらこの世に向けて絵を描いてないんじゃないか、あの世のためにあの世に向けて絵を描いてるんじゃないかということを強く思いました。なので横尾さんの作品ってなかなか現代美術の文脈に位置づけることがですね、ちょっと難しいように思うことがあって、唯一無二のポジションなのかなと思うんですけども、そうなってる原因の一つはその横尾さんの根本のスタンス、ずっとあの世を向いてるっていう、そこにあるのかなというようなことを感じました。